ットもらいます。はい。セットで。セットはどちらの方？はい。どうもありがとうございます。足とコスパじゃないですか。こんだけ食べれたら大食いとしては満足ですね。おお、どう？はよ。とにかく味が美味しいですかね。量にしては全然安いと思います。この後ちゃんぽんセットで。シェフ長、よ。これ35玉入ってるんですけど、週末とかだったらもう7枚、8枚ぐらい朝のうちにやってる。
製の炒めだれです。自分はもともとねおしゃべの本店の方にいるから今これから散歩してホールの掃除して創業って何年になる？昭和40年代前半ですね。寿の都って書いてスッツっていう町の生誕なんですね、うちの店は。最初に起こしたのはばあさんだったんですけども、そうなんですね。でここで出したのは昭和61年ですね。社長だったかな。これがこの場所、これ昭和61年にオープンした時ので、おしゃべの方は長男と僕で、ここは次男やらせてます。カレーちょっと食べないですか？味見してみないですか？どうですか？カレー。本当に。うまいと家にされるんですそうです。結構ここからのお客さん多いです。作ってるところずっとね見てるお客さんも。OK。あんだけにないで。今よ。
4枚だけ出してよ。これ赤い9番と一緒9番のお客さんで今日出てますから9番からはいよ。よーし。はいお待たせお待たせです。はい置いときます。はいよ。いらっしゃいませ。失礼します。先を2つ置かせていただきますね。ライスはライス失礼します。青丸焼きますね。裏です。店の裏。熱いわこれ。私はあんかけをお願いします。大体月1、2ぐらいはしてます。三八飯店さんのこう魅力的なところ。味とコスパじゃないですか。美味しいし、安いし、こんだけ食べれたら全然大食いとしては満足です。この後ちゃんぽんセットで地元の長万部のブランドホタテがそのホタテを使ったな。味噌だけあんかけあんかけ大盛りで店味あんかけあんかけ。
受ける。はいよ。ルイちゃんいける？いけるなら俺は持ってるわ。だとしたらあんかけちょっと3枚で。はい。はい。こんにちは。はい、いらっしゃいませ。よー。お疲れです。はい、いらっしゃいませ。失礼いたします。いらっしゃいませ。簡単な席でお願いしていいですか。北海道銀行。北海道銀行。はい。じゃあ行きます。止めときます。キャップもう一丁どうですか。オッケーでいい。よっ。お願いします。ありがとうございました。おいしょではいよ。芯の2つですね。そのまま持ってもらっていいですか。いいよ。はい。どうも。すいません。間から手をさせていただきます。前から頑張ります。はい、失礼します。あんかけでどうぞ。
チャーハン9番。はい。これは中華チャーハン。もう1枚出せる。もう2枚。失礼します。エビチリお待たせしました。はい、どうぞ。とにかく味が美味しいですかね。量にしては全然安いと思います。ありがとうございます。こちらのお席で。はい、どうぞ。ネロさん、唐揚げ。半盛り。はい。はい。はい、セットですね。ここは初めてですね。おしゃまんめんの方は行ったことあるんですけど、これ美味しいですよね。奥側の小洗いのお席でいらっしゃいませ。ちゃんぽん味噌ラーメン大盛り。オーダー止めてきますね。唐揚げかい。あ、レジャーしていきますね。ありがとうございます。よいしょ。はいよ。12のセットもらいます。はい。いや、無理。あんかけを貸していただきますよ。はい、どうぞ。
浜ちゃんぽんですね。はい、どうぞ。ああ、そうね。営業中はひたすら作り続ける感じで疲れました。はい、アウトです。はい、奥の方は。これ単品の方ね。はい、どうぞ。俺のご飯を食ってる感じで。今日のご飯です。これぐらい食べれますか。はい、失礼します。失礼します。チャーハン付きセットです。パーソナリティの大門清美です。お悩み。ありがとうございます。改めまして、本日はたった15秒で製薬会社が開発した医薬部外品の薬用マウスウォッシュ。ちゃんと直営で歯磨きしてきましたよ。歯磨き直後ということですね。はい。では、発動成分は口臭の原因、タンパク質が失われると言われておりまして、歯が抜ける原因で一番店長になったのはまだ3ヶ月ぐらいですか。もっとみんなに知ってもらいたい、うちにしか出せないものを出していきたいなと思ってます。また遊びに来ます。はい、またまた。はい。週替わりで7種類があって、日替わりで1週間30食から140食ぐらい。ここ来たら大体カツカレー安くて美味しいと思います。鶏ガラオンリー、うちは。味噌ラーメンお待ちのお客様。84番のお客様、スペシャルラーメンです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。どうぞ。
厨房自体はもう40年ぐらいは使われてるものなので。鶏ガラオンリー、うちは。玉ねぎ、人参、生姜、にんにく、青ネギで昆布。これで4升なんですけど、これを15から多い時なら17とか18とか袋炊きます。釜が4つあるんで、これで5升まで炊けます。ちなみにお米の銘柄とか。7つ星です。たまにお客様で美味しかったってお声かけてくれる人もいるらしいです。ごめんとかって。こちらは何になるんですか？チンジャオロースの肉なんです。幕の内弁当はおかずが何種類ぐらい入ってます5、6種類入ります。全部作りますから。メインですとか、あと天ぷらですとか、和え物ですとか、いろんなもの。ネギでもう目が。
今詰めてる分がはい週替わり、そうです。大体何食分ぐらい？ 2種類なんですけど、35個です。これで大体何食分ぐらい？ナスは160から170ぐらい。糸がきれいに切れます。こちらは今何を作られてる？ホイコーローです。牛ごぼうオクラ丼ですね。こちらが豚塩焼き丼の野菜炒め。弁当は1日で何食分ぐらい作られてる？大体130食から140食ぐらい。日替わりの方がホット弁当って言って12時15分から販売してる弁当です。週替わりで7種類があって日替わりで1種類。サンマ塩焼きです。焼き目を入れるのにみりんを入れてるつけてるんです。焼き目がきれいに出るんです。
お店にはよく来られるんですか？月1回ぐらい、ここ来たら大体カツカレーですので、安くて美味しいと思います。お待たせいたしました。醤油です。はい、どうぞ。ありがとうございました。お店にはよく来られるんですか？来る、月1、2回、薬局時代来てたから、その名残で。はい、お待たせいたしました。はい、大盛りです。ごめんなさいね、ありがとうございます。上手です。はい、どうね。カリスマでございます。ありがとうございました。スペシャルいきます。84番のお客様、スペシャルラーメンです。ありがとうございます。いらっしゃいませ。特選です。はい、あったかいっていいのね。はい、あったかいです。はい。特選そば13番でお待ちのお客様。鍋焼きね、これ。熱いに行きますよ。はい、鍋焼きうどんのお客様。お願いします。はい、こちらでお待ちのお客様です。はい、ありがとうございます。どうぞ。はい、スペシャル98番のお客様です。お昼はここの食堂よく来られるんですか？はい、来ますね。どういうところが気に入ってとか？この界隈では比較的価格が安い。
美味しいですよ。たぬき大盛りお待たせいたしました。ありがとうございます。味噌入りました。はい、だしそばでございます。ありがとうございました。これが何味と何味？鮭と梅です。そばとラーメンと一緒に出ます。いらっしゃいませ。はい。エビかし揚げそばセットお待たせいたしました。ありがとうございます。料理のお味はいかがですか？美味しいですよ。美味しいです。また来たいです。よろしければどうぞ。いらっしゃいませ。はい、どうぞ。ありがとうございます。
カレーの1日分です。何キロ分とか20キロだと思います。洋食カレーセットでこちらカレーでございます。お待たせいたしました。美味しいです。定番はこのイギリスっていうカレーなんですけど、それと明治と2つにしたあいがけなんかよく出ますよね。洋食イギリスでお願いします。はい。出来上がるよー。楽しい時間です。五島県が創業する時点で初代料理長が歴史上の土方歳三さんと戊辰戦争で戦って負けました。命狙われます。パレスチナ正教会に逃げました。何年もかくまってもらって、そこでロシア料理を学んで、いよいよもう解放されても大丈夫だってなってから出てきた時に、初代の社長の若山宗太郎さんと初代料理長五島由紀さんが出会って、ロシア料理とパンの店っていうのがスタートした由来なんですよ。北海道のふっくりんこ。
ランチの一番人気ってどういったメニューなの？やっぱりカレーが多いじゃないですかね。定番はこのイギリスっていうカレーなんですけど、それと明治と2つにしたあいがけなんかよく出ますよね。あとは洋食カレーセットっていうセットが多いかな。大体あっちの大きい回転釜で140キロくらい製造かけるんですよ。それを浸透包装かけて冷凍保管して常にお客様に出せるようにストックしてる感じですね。それでは3月19日水曜日朝礼を行います。おはようございます。おはようございます。はい、お願いします。王朝の間という上皇陛下もいらしてお食事されたという会場ですね。前までは普通の一般宴会もしてたんですけど、今はハイグレードな宴会、ピアノのコンサートとか迎賓の方がいらした時に使う会場としてやっております。この建物の建造した頃に作られたステンドグラスですね。コース料理だったらこのようにしてご予約受けてお祝い事ですとか特別な時を過ごす方はご利用されるフロアですね。プライベートルーム、セッカーといいましてご両家の顔合わせとかそういう時に使うお部屋としてご利用いただいているお部屋ですね。通常ラウンジといって例えばカレーですとか洋食セットを召し上がっていただくご予約がなくても接客させていただくフロアになってますね。はい、どちらのお帰りいらっしゃいますか。イギリス風に一つ、プレーンなボタン一つ、以上でよろしいでしょうか。オーダーです。カニコロ1枚です。急に切れたわけじゃない。これ8番ね。8番、はい。洋食カレーセットでこちらビーフカレーでございます。ポークカレーでございます。
私がここだって離れるんで最後に美味しい噛んできてるから練習試合中にこう権限みたいな指示があんまりない色が濃いのでイギリス風ビーフカレー。オーダーです。お待たせいたしました。洋食&カレーセットのご用意でございます。頼んで。ロシア3枚6番。洋食イギリスでお願いします。はい。アップルパイ1枚です。洋食1。あいがけ林のお客様。ありがとうございます。こちらあいがけカレールーライスとの大盛りとなっております。右手の濃い色の方が当店で一番歴史の長いイギリス風ビーフカレーとなっており、左手が明治のポーカレー、こちらが林ビーフとなっております。お入れいたします。美味しいです。カニコロだけお願いしたいそうです。ありがとうございます。17枚いただきます。はい、お願いします。色のルー、ないが。枚8番。あ、何、ここの写真を撮りたいですか？こちらこそ。美味しかったです。完食しました。楽しい時間です。
どうした出来上がるよよく来られるんですか？初めて。エビリス2枚お願いします。カレーどうでした？お味は。美味しかったです。ラーメンってはいきっかけがあったんですか？初めて。去年丸い麺といって丸い米という函館の老舗百貨店で出してたラーメンを復刻するということで五島県で出したんですね。その当時のレシピは写真1枚でいろんな人の記憶をたどって再現したんですけども、当時と何が違うというといわゆるブイヨン鶏だしですよね。それを使って現代流の麺を復刻したというきっかけがあって、それからうちもラーメン作れるんじゃないかということになった。かつてうちも20年前ぐらいまでに支店でもラーメンをやってたんですけども、なかなかじゃあ当時のやってた人間もいない中で今またラーメンをやるかってことで復活したんですけども、返しには函館の南海部という地域の真昆布を使って王様しいたけという七重町のしいたけを使って実際に五島県で使ってる鶏ブイヨンを掛け合わせて作ったラーメンスープになるんですね。チャーシューになる部分はブレゼといってフレンチの手法で蒸し煮というやり方で豚のバラ肉をですね料理長が発案して作ったフレンチと掛け合わせたラーメンになっていますね。これをもう向こうに持っていくんですね。真空にして冷凍かけたものをタワーに持ってってるみたいな。タワー見られて、ちょうどここが降り口なので、降りてきてカレーパン買って食べながら五稜郭の中を見学するっていうような。オールワンですね。チャーシューも本店の方で仕込みされてるやつ。仕込んでいただいて1、2枚ずつ真空にしていただいたものを。はい、どうぞ。美味しいっす。チャーシュー分厚いっす。食べきれます。はい。余裕です。
いや今日たまたま昨日の夜に帰省してゴルフタワーには何度も来てて、ご当麺の話思い出して、こういう限定麺があるっていうのこれ食べなきゃいけないと、せっかく帰省してきたんだし。どうでしたラーメンは？めちゃめちゃうまかったですね。昔のやっぱり函館の塩ラーメン、すごくあっさりしててスープも全部飲めるような、それに近いような感じ。チャーシュー増しとかできないのかなとか思ってたら、ちょっとびっくりしましたね。持ち上げたら2センチくらいありませんでしたからね持ち上げた途端にこれはいらないなってまさないでよかった。ホロホロのチャーシューですごく美味しかったですね。すみません、ありがとうございました。どうもありがとうございました。